街中レポートイエーイさあ皆様久しぶりのこのコーナーでございます。カタマッチも久しぶりだね。元気してた？あ、元気そうです。よかったよかった。まあ、このコーナーではこの街中の様子をね生でお伝えしていくというコーナーなんですけど、土曜日初めて、いやすごい、なんかすごい人多かったんですけど、私たちが外出たらちょっとなんか少なくない？あれ？カタマッチ人呼んで、そうちょっとね今は人引いてますけど、ね、やっぱ土曜日ということもあって、あ、こんにちは、こっち側がにぎわってるのかな、ね、にぎわってますね。カタマッチ人探してますよそう、はい、でもちらほらと ね人は歩いていらっしゃって、ね、人もいてよかったです、はい、ということで、まあ、今日はねある目的があってこのねカタマッチキララにねやってきたんですけれども、はい、それがちょっとね皆様にご紹介していきましょうか。じゃあちょっと移動していきますよ、ゆっくり。カタマッチもね、混ぜていただいて。さあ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 。皆様にご紹介したいのがこちら、綺麗、キラキラキラ、もう名物ですね。はい。マッスリー。楽しみにしてました。ねえ、うん。ちょっと内容について、はい。あずあず教えてもらえますか？はい。そしたら私が、ちょっと内容を紹介させていただきます。はい、今年もカタマッチキララ平場に北陸最大級のクリスマスツリーが登場しました。はい、高さおよそ10メートルの生木、天然のもみの木のことを生木というんですが、うんうん、これにおよそ2万球のイルミネーションが輝いています。すごい。毎年恒例のクリスマスツリーですが、今年はいつもとちょっと違う。何かわかりますか？いつもと様子がちょっと違うんですけれども。じゃじゃじゃん。はい。これですよね。そうなんです。一瞬で書いてある。クリスマスツリーを囲むパネルの一部が、ディズニー創立100周年記念作品、ウィッシュ。12月15日公開のウィッシュのデザインとなっております。さらに11月中旬からはクリスマスツリーが映画ウィッシュ公開記念仕様にバージョンアップをします。楽しみ。楽しみですね。うん、今年のカタマッチクリスマスツリーは、2度楽しめます。そうね。皆さん期間中ぜひ、カタマッチキララ広場にお立ち寄りくださいということです。わー、ディオールさん、コメントありがとうございます。ツリー綺麗ということでね。ねー、もう本当に綺麗。毎年恒例なんですけども、何十メートル。ねー、すごい。いやー、ちょっと本当に何回見ても心躍る美しさというか、いやー、もう年末かーみたいなね。ねー、いよいよもう。外の気温もね、急に寒くなってきて、ちょっと今めっちゃ寒いんですよ。アウター着てないんですけど。ね、寒いね。カタマッチもね。どう？あ、寒いって。寒いって。そう、寒いんですよ。だからね、やっぱクリスマスムード高まるというか、ちょっとね、はい、回りながら、ちょっとぐるっと行ってみましょう。ぐるっと回りながらね、ちょっと見ていきましょうか。あの、これ、何時から何時まで点灯してるんでしたっけ？こちらはですね、10時から深夜24時まで点灯しております。そうそう、結構遅くまで点灯してるのですね。最終日は21時までですが、あ、なるほど、まあ、点灯期間は令和5年11月3日から12月25日月曜日までです。クリスマスまでになっております。いやー、いやー、でも本当に大きいですね。改めて。わ、10メートルです。いや、すごい。いや、なんかこれ、毎回飲み会の後、絶対ここ通るんですけど、ここでみんな、やっぱ写真絶対撮っちゃうんですよ、友達と一緒に。で、だから毎年、このクリスマスツリーで撮った写真が、たくさん増えて、思い出になってって、いや、今回はウィッシュ仕様ということで、ね、またね、楽しみで。この時ウィッシュ仕様だったな、みたいなね、話もできそう。はい。いやー、綺麗だなー。で、先ほどもちょっとお伝えしたんですが、はい、11月中旬よりディズニー映画ウィッシュ公開記念仕様になるということで、うん、合わせて記念イベントを開催予定ということです。おー、それも楽しみー。いやー、楽しみです。いやー、本当にあの私もアズアズもディズニー大好き。いや、本当に大好きなんですよ。そう、だからウィッシュ見たらもすごい楽しみにしてて、でまあね、カタマッチのシンボルがウィッシュ仕様になってるのすごい、こんな可愛いです、ね。まあ、今だけだから、ディズニー100周年の今だけですし、いやー、これはね、みんなね、来て写真撮ってくれたら嬉しいよね。今日もぜひね、みんなに帰り際に撮ってってほしいなと、いやー、思います。ぜひぜひ、街もね、さらに活気づいてきたことです。そしてやっぱりちょっとね、街の様子がね、ちょっとあの信号のね、
タイミングだったりバスが来たタイミングでね、わーっと人が増えるんですよ。あの若者が多い。若者が多い。20代の方かなみたいな方すっごい多くってね、固まっ、なんか誰か話、誰か人がいたらいいなと思うんですけど、ね、ちょっとね、ナンパしてこようかな。ナンパしてくる。皆さんちょっとお話聞いてもいいですか？はい、あ、皆さん、あ、ちょっと今。片町商店街の生配信なんですけど、すいません、すいません、すいません。あの、顔隠、あの、映っちゃダメな人は隠しといてください。片町も来てます。片町も来てます。ます皆さんは何仲間ですか？大学の友達です。ああ、はい。じゃあ今飲んできて。はい。今からは飲みます。いやー、いい。じゃあちょっと小休憩みたいな感じ、はい、ああ、いいですね。もしかして、阿久金沢行く今。悩む場合によっては場合によっては今ねあの番組でさっき紹介したんでぜひ、うん、ぜひもう行ったことある行ったことないです。ああじゃあぜひぜひぜひ素敵だったよね。なんかね、400人来るよ。400人、ね、めっちゃ盛り上がってるらしいから、うん、ぜひね行ってみてください、ね、ありがとうお邪魔しました。片町の夜ね、お邪魔しました。あ、そして あの片町の、はい、YouTube チャンネルがありまして、ぜひ皆さんチャンネル登録、今 ね一生懸命やってまして、ぜひ1000人目指しております。お姉さん携帯持ってますね。する気満々でしょ。わかりました。あと片町スクランブルナイトで検索してくれたら、そう YouTube、 あ、今してくれる。ありがとうございます。そう今なんかもう脅迫してる。見て、あのねぜひお願いします。ぜひ今もう見守ってますから ねずっと生放送でお送りしてるので。これあ、もう今チャンネル登録ありがとう。ありがとう。してくれました。一人増えました。あ、じゃあ今ね見たら自分たち映ってるはず。これ見たらありがとうございます。あの残りの3人もお願いしますね、はい、3人増えるかねちゃんと見ときますから、ね、ありがとうございました。じゃあちょっとね、あ、ね、ありがとうございます。で、あの中継締めようと思うので、皆さんも一緒にあの終わる前に手振ってもらえますか。では可愛いお姉さんたちと街中レポートをお届けしました。じゃあねー。